前回無意味だった小音。明日付け替える。今回はグラスウール付き、お値段700円ぐらい。どれぐらい小さくなるか楽しみ。ワッフル1個飛んだから買い直した。ワンサイズ上げたから入るか謎。これで年相応の音のはず。明日動画流すから見てくれよ。この辺りでママが屁をこいたわ。当然この袋には、はい、かわいい。明日の